んにちは、あおいです。今日は毎回子供たちが完食する3色そぼろ丼のレシピをご紹介します。そぼろ丼はひき肉と卵で作るイメージがあると思うんですが、保育園ではここにほうれん草も加えて野菜もしっかり摂れるようにしています。保育園でも行事食の時に困ったらそぼろ丼出すぐらい本当に子供たちに大人気なので、優しい味のそぼろ丼ぜひ作ってみてください。それでは早速作っていきましょう。今日は3色のそぼろ丼ですのでいきなり噛んだね3色のそぼろ丼ですので、ご飯の上に3種類の食材を乗せていきます。ほうれん草とあと卵と鶏ひき肉を使います。で、卵はアレルギーがあるお子様も最近増えてきているので、卵を使わずにその代わりにこの根幹で黄色の色味を出して作るのでも大丈夫です。今日は2合分の分量で作っていきます。ほうれん草はまず根元の部分を切り落として、そしたらここにたくさん土がついてますので、よく確認しながら洗っていきます。保育園では3回水を取り替えて虫がついてないかっていうのをよく確認しながら洗っていきましょう。ほうれん草はそぼろに形状を合わせて細かめに切っていきましょう。だいたい5ミリ幅くらいかな。細かく切っていきます。葉の部分は大きいと口にへばりついて危ないので、粗みじん切りにしていきましょう。なんか今下に落ちてった下に落ちていった子たちがいた気がするぞ。ほうれん草は茹でてからカットするっていう方が多分主流のやり方だと思うんですけど、もちろん茹でてから切った方が栄養素の損失っていうのは防げます。ただ保育園だと茹でたもの、加熱済みのものをカットするってなると衛生管理がすごく厳しくて難しいんですね。なので先に切ってから茹でるっていう方法をとってますけど、ご家庭だとそんなに量も少ないですし、衛生管理もねそんなに厳しいってわけではないので、先に茹でてから絞って細かく刻むっていうやり方でも大丈夫です。ではほうれん草を茹でていきましょう。そぼろ丼って本当に子供たち大好きでよく食べるので、やっぱりよく食べるメニューにはなるべく野菜を入れてたくさん野菜を取ってもらうっていう風にすると、無理せずに子供が野菜食べられるので、なので3色目の色味はほうれん草を使っています。うわー、いい匂いだな、ほうれん草もほうれん草は2分経ったらざるにあけましょう。ほうれん草はアクが強い野菜ですので、ざるにあけたら必ず流水でアクを洗い流すようにしてください。ほうれん草を流水にさらしたら、今使っていたお鍋を一度洗ってしっかりとアクを取り除いたら、この中にほうれん草を絞って入れていきます。で、お鍋はまたねほうれん草の色がつきますので、同じお鍋使って大丈夫です。私もさっと洗ったのでまだちょっと緑のとこがついてるんですけど、またほうれん草色に染まっちゃうのでそのまま使います。そぼろ丼の上にほうれん草をのせますので、しっかり水気を切った方が美味しくなりますので、ここでギュッと絞ります。で、お鍋に入れていきます。ほうれん草を全部水気絞り終えたら、ここにお醤油を入れていきます。醤油で少しほうれん草も下味をつけます。そしたら弱火にしてほうれん草を炒っていきます。ご飯の上にのせる前に一旦ここで炒ることで水分がしっかり切れるというのと、あと醤油の香ばしい香りがつきますので、ほうれん草がすごくお子様にとって食べやすくなります。ほうれん草って加熱するとこんなにちっちゃくなっちゃうのって毎回びっくりするんですけど、あんなに切った時あったのに絞ったらこんなちっちゃくなっちゃった。だから意外と量は少なくてもしっかりほうれん草は食べられてるという。ほうれん草はもう茹でて加熱してありますので、 1,2 分さっと炒めて水分が飛んでしっかりと醤油がほうれん草に馴染んだら、これで火を止めましょう。メインのそぼろを作っていきましょう。鶏ひき肉を使います。鶏ひき肉とお醤油加えます。お醤油と、それからお砂糖です。お砂糖も入れていきます。そしたらこれは弱火にかけながら、保育園だと量が多いので中火で炒めていくんですけど、ご家庭だと量少ないので強めの弱火で炒めていきます。ひき肉にたくさん油含んでますので、油引かずに作ります。
結構行事食とかでもそぼろ使ってちょっとデコレーションしたりとか、そぼろご飯にすると本当にすっごいよくご飯食べるので、困った時はそぼろ丼にしてましたね。ご家庭だと菜箸とかでいった方がより細かいそぼろができるので、菜箸を2本ぐらいまとめて持っていります。保育園だと量たくさんあって菜箸だとすごく時間かかるので、木べらでガーッとほぐしながら混ぜていきます。ひき肉にしっかり火が通ったら、これで火を止めて完成です。薄味なのでかなり色味は薄くなります。でもしこの木べらで混ぜていて結構大きな塊になっちゃったなっていう場合は、こういう泡立て器とかで上からギュッと潰してあげると細かいそぼろができますので、もしやっちゃったってなったらこれで修復できますので大丈夫です。では最後の3食目、卵を作っていきましょう。保育園で卵を扱う時はよく洗ったら、まず小さい容器に割り入れます。でこの状態で殻が入ってないかとか卵の状態を確認して、問題なければ特用のボウルに移し替えます。そしたらここで卵を溶いていきましょう。よく溶いた卵はざるでこしながら、さらに殻が入らないように異物混入対策をしていきます。結構このざるに殻が引っかかってたりすることもあって、意外とね見落としてることあるんですよね。そしたらここにお塩を入れます。お塩とあとお砂糖で卵の味付けをしていきます。お砂糖です。そしたら弱火にかけながら菜箸バージョンで作っていきます。4本持ったらこれをぐるぐるかき混ぜていきます。保育園だと量たくさんありますので、泡立て器でもうガーッと混ぜながら作るのがおすすめです。でこの菜箸4本分使った方がより細かい卵ができますので、ご家庭ではこのやり方が一番おすすめです。全然そぼろの話ではないんですけど、私卵焼きって甘いのよりもしょっぱい系の卵焼きが好きで、甘いのがねちょっと苦手なんですよね。ただ自分のねそういう個人的な感覚で給食作るのは良くないのでこのそぼろはちょっとお砂糖多めの甘めにしてるんですけど、でちょっと底の方焦げそうだったら鍋浮かせてぐるぐるとかき混ぜてからまた火にかけます。ちょっと喋ってもたもたしてたらなんか塊がすごいできちゃったな。うわ香ばしいいい匂いがしてきた。中までしっかり火通ったら火を止めます。でもたもたして大きいね塊ができてしまったので、先ほど言ったようにこのマッシャーで潰します。上からこんな感じでしっかり泡立て器で後から潰せば細かくなりますので、私のようにちょっともたもたしてしまって大きい塊ができちゃった方はこういう風にやればね大丈夫なのでご安心ください。ではいよいよ盛り付けしていきましょう。今日は三角形に盛り付けます。三角形って難しいんだけどね。こんなもんではないでしょうか本当はもっとバババってのせるんですけど、別々で盛り付けるんですけど、このままだとお子様すごく食べにくいので、食べる直前で必ずこうほぐして混ぜてからお子様にあげるようにしてください。葵の給食室。給食給食嬉しいな、おってても綺麗になりました、みんな揃ってご挨拶。それでは皆さんご一緒にいただきますいい匂いにやけすぎてる。それぞれ匂いがまた違っていいよねいただきます。そぼろとほうれん草を一緒に食べるか。いただきます。もうさ、こんなに口の中に入れた瞬間に美味しいって思う卵も食べよう。優しい。卵はすごいふわっとして優しい味です。美味しい。で本来は先ほども言ったように全部ご飯と混ぜて出してあげた方が子供がすごく食べやすくなるので、保育園ではそういう風に保育士さんが混ぜて出してくれてます。
いや、これは美味しい。それぞれにしっかりと薄味なんですけど味をつけてますので、どこを食べても美味しいし、またそぼろとあと卵のこの優しい味があって、ほうれん草がねすごく食べやすくなってます。そぼろ丼は保育園で大人気で、もう毎回ご飯が空っぽになってくるレシピなので、もうぜひ皆さんこのレシピで作ってみてください。本当に大人の方にもおすすめです。葵の給食室は保育園サービスも充実、加算取得、献立作成、食材配送、委託まで何でもお任せ。子供が食べるようになったと評判の献立です。詳しくは概要欄をチェック。こんにちは、葵です。今日はインゲンのごま和えにちょっと飽きてしまったなという方におすすめのインゲンと人参のツナマヨをご紹介していきます。まずはじめにインゲンを切っていくんですけれども、インゲン最近は筋なしのものが売っていることが多いので、ほとんど筋取らなくて大丈夫です。筋があるかどうか確認するときは、このヘタの部分ポキッと折って、折った時に途中でちぎれてしまう場合はほとんどもう筋がないとか柔らかいものになるので、そのまま使って大丈夫です。で、まずこの上のね、ヘタの部分を軽く切り落とします。で、インゲンってこの細くなっている部分は使いますので切り落とさずにね、私はあまり料理が慣れてない頃はここも落とすんじゃないかって思って落としそうになったことがあったんですけど、ここは食べられますのでそのまま使います。インゲンは2センチ長さの斜め切りにしていきましょう。人参もインゲンと形状を合わせて細切りにしていきます。今日はツナも使いますので油を切っておきます。で、こういった旨味のあるツナとか、あとは甘みのあるコーン缶とか、そういったものを使うと野菜がねすごく食べやすくなります。で、ツナ使う場合は水煮タイプもあるんですけど、油漬けタイプの方がしっとりしていて口の中でまとまりやすいので子供が食べやすいです。なのでツナ缶選ぶときは私は水煮タイプよりも油漬けをおすすめしています。油切っていきます。野菜を入れていきます。人参はお水から茹でると柔らかくなるので、お水の中に人参入れていきましょう。沸騰するまで一旦待ちます。人参は沸騰してから約3分ほど茹でていきます。次、インゲンも茹でていきましょう。インゲンは 3,4 分ほど茹でていきます。そしたら人参とインゲンは両方合わせて流水にさらしてしっかり冷ましましょう。野菜の水分しっかり絞っていきましょう。あとはすべてを混ぜていきます。先ほど油を切っておいたツナ缶とマヨネーズですとお塩、これ食パンに挟んで食べても美味しいかもしれないです。2冊目のレシピ本の中に人参のツナサンドっていうレシピがあって、それにインゲンが入ってるだけなので、これはパンとの相性も良さそうです。あとは冷蔵庫で冷やしましょう。これでインゲンと人参のツナマヨ完成です。はい、給食嬉しいな、何でも食べましょう、よく噛んでみんな揃ってご挨拶。それでは皆さんご一緒にいただきます。どうぞ。ひっくり返します。まず最初にね、いつもどうぞ、いただきます。ツナが入ってるので野菜とマヨネーズがすごいね絡まって美味しい。インゲンだよ。人参するいやいやきのこたくん食べない？遊びながらもね、口に入れたり、もう食感楽しんだりすればもう大丈夫。もうそれでいいです。十分。この時期はね、いろんな食材に触れるのがとっても大切です。ぜひインゲンのごま和えにね、ちょっと飽きたなという方は簡単なのでインゲンと人参のツナマヨ作ってみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。今なら私の作った献立表を2ヶ月分無料でお試しできちゃうんです。献立ソフトも使ってみたいという方はこちらも無料で2ヶ月お試しができます。ご興味がある方は概要欄のフォームよりお気軽にお問い合わせください。
味噌汁の材料紹介です。今回はとってもシンプルで玉ねぎとお麩の味噌汁になります。だし汁が市販のだしパック、今回は使って取っていきますと、それからお味噌になります。この今回の味噌汁はとっても材料もすごくシンプル、玉ねぎとお麩だけなんですけれども、こういったシンプルなお味噌汁ってすごい便利で、例えば保育園で献立立てる時に副菜主菜で青菜を使っている場合に汁物でも緑色のものを入れてしまうと結構見た目が緑っぽくなってくどくなっちゃうんですね。なのでそういう風な副菜に組み合わせる味噌汁はこういったシンプルな色味だったり材料で使うとバランスも良くなるし、あと副菜主菜が結構手の込んだ料理だと汁物もね手の込んだものと大変で、あとはもう時間も間に合わなくなっちゃうので、こういったシンプルですぐ作れる味噌汁があるとそういったものとね組み合わせるとすごくバランスが良くなります。葵の給食室。味噌汁の玉ねぎを切っていきます。まず芯を取り除いたら、そしたらこの半分の長さにしてこれの薄切りにしていきます。だしを取っていきましょう。今回もこの市販のだしパック、だし天然というこれを使って作っていきます。で、基本的にこのだしパック使うときは裏面に書いてある説明書通りに作ってください。ではだし天然入れて火をつけていきます。だしパック入れてだいたい5分ぐらい煮詰まったのでだしパック取り出します。ここに玉ねぎ入れていきましょう。柔らかく煮込んでいきます。沸騰するまで待ちます。玉ねぎ入れて沸騰したらここにお麩も入れて柔らかく煮込みます。シンプルなんですけどね、お麩って美味しいですよねお麩の味噌汁大好きなんですよ。そんな困難をしているうちにこれだいたい味噌汁は玉ねぎとお麩入れて15分以上煮込んでいます。で、玉ねぎが柔らかくなったら味噌を溶いていきましょう。で、保育園ではたくさん味噌がありますのでボウルにお味噌を入れてこの中で溶いていきます。美味しそうだで、このお味噌入れたらもうこのまま加熱していくと味噌の風味がどんどん飛んでしまいますので、お味噌を入れたらすぐ火を止めるようにしましょう。これで味噌汁完成です。これすごくねシンプルなんですけど、先ほどお伝えしたようにすごく複雑な主菜副菜の時はこれがねとっても簡単なのですごく役に立ってくれます。葵の給食室。給食嬉しいな、何でも食べましょう、よく噛んでみんな揃ってご挨拶。それでは皆さんご一緒にいただきます。ザ・シンプル味噌汁ただ結構このお麩って煮込むともちっとした感じになるじゃないですか。そのね食感がお子様好きな子が多いので、割とねお麩のお味噌汁って保育園で人気なんですよね。いただきます。もうすでに美味しいわ。だし汁効いてて、だし汁でしっかり煮込んでいるのでこの玉ねぎの甘みもすごく出てて美味しいです。保育園で献立を組む時はこの、さっき言ったように主菜副菜がちょっと複雑で調理工程がねすごい時間かかる場合はささっと作れるものにしたりとか、青みとか赤みとかがもう主菜副菜で揃ってる場合はこういったシンプルな色味にすると全体のバランスが良くなるので、意外とねこういったシンプルなものも調整役としてすごくね大切な役割になってます。なので味噌汁の具材迷った場合は主菜副菜を見てその彩りのバランスを調整したりとか、あとはこの工程がすごく長くなりそうだったらこっちの味噌汁の方はシンプルにして簡単に作れるようにしたりして調理時間もあんまり全部がね長くならないような形で調整するように逆算してそうやって考えると味噌汁の具材がすごくね決まりやすくなりますぜひこれもシンプルなんですけどとっても簡単で美味しいのでおすすめです。作ってみてください。葵の給食室のサブチャンネルができました。その名も葵の献立室。メインチャンネルでは単品レシピをお届け、サブチャンネルではレシピを組み合わせた献立をご紹介していきます。皆さん絶対に登録してね。